あの人に要望をしまして、で、まあ、一緒にやらさせていただくことになりました。去年はあの、まあ、アーティストの皆さんとですね、まあ、いろいろとコラボレーションしてやっていたんですけど、まあ、今年も基本的にはそういう形で踏襲しまして、2013年8月15日なんですけど、7人のアーティストですね、まあ、主人公の上田かなえさんであるかとか、まあ、ダンサーの方であるかとかですね、まあ、書家の方とか、まあ、いろんな方々と一緒に、やらさせていただいたんですけども、これはあのまあ、去年やっていく中でですね、まあ、いろいろと、僕は去年は観光屋さんで、いろんな街を巡っているうちに、その街の歴史性の物語、文化みたいなものを掘り起こしていけばですね、まあ、なんかいろんな視点に発見があって、街づくりだとかですね、まあまあ、いろんな人たちの生きざま、死にざまみたいな感じで、まあ、自分のアイデンティティを見つけていくみたいな、そういう発見があって面白いようなことをやっていくんですが、まあ、そういう中で、ご住職の方ですね、先ほどいらっしゃったのが、お寺の方なんですけども、お墓巡りを街中の中でそのやっているうちにですね、まあ、宗教界の方からなんかお鍵をいただいてですね、一緒にコラボレーションを青年化ということで、そんな動きなんかも出てきました。こちらもあのランドスケープアーティストのですね、花村千佳弘さんという方にですね、梅田 あのビル街をですね、あそこもともと墓地だったんですね。で、今すごい再開発されて巨大なビル群が建っているんですが、それをお墓に見立ててですね、供養のパフォーマンスをするというような、なかなか壮大な作品をやったりですね、これはあの8月15日に至る過程なんですけど、それぞれ墓地があるんですけど、今もう都市化されております。全然町なんですね。もともとはお墓だったんですけども、今はもう町の中にいっていますので、ここは元墓地だったんですよって言ってもみんなわからないですね。なのでまあそこに行きまして、そのかつてあったお墓にまつわる物語ですね、そういうのを語っていくというのをやっておりまして、まあ、ちょっと名残のご掃除さんがあったりだとかですね、のせもするんですけども、まあ、ほとんど街中なので、目に見えない、目に見えないものを、まあ、見える化してですね、で、そこを、まあ、供養のパフォーマンスで辿っていくという、そういうことをまあまあずっとやってきているんですけども、まあ、それがいろいろと出ているところです。まあ、七日巡りというのもちょっとやってきましてですね、これもあれですね、僕が看護屋さんなんで、まあ、死生観光、死者と生者、聖者ですね、我々が出会う観光、交流する観光というのがあるのではないかということで、まあ、そういうことを作ってですね、で、これ僕が寝てますけども、あの書家の方にですね、まあ、皆さんにいろいろと、まあ、死者に送る言葉だとかですね、まあ、自分の好きなことは何でもいいんですけども、もうそういうのを書いてもらうというような、まあ、そのワークショップといいますか、作品作りをして、で、お墓を巡って、お墓というのは街中なんですけども、もうそこを巡ってですね、まあ、いろんな話をしたりとかすると。これ8月15日本番です。2012年は 32.3 度やったんですけども、今年はめちゃくちゃ暑くてですね、37度という、もう真夏もええともなんですけど、その朝8時から、夜8時まで12時間ぶっ続けてですね、大阪の街中を歩きまくりまして、で、ちょうど真田山というところが大阪にあるんですが、そこを陸軍墓地というのがあります。まあ、西南の駅からずっとですね、まあ、日本の国を守るために亡くなっていった戦死者したいところたちのお墓が、まあ、アメリカでいうとアーリントン墓地みたいな感じなんですけども、そういうのがありまして、そこに8月15日の12時に、終戦記念日ということになるんですけども、漁港放送をみんなで聞こうやないかという、まあ、そういうふうなことをやっているとかもしました。宗教界の方々がですね、まあ、なんかいろいろお声掛けいただきまして、お坊さんになれへんかとかね、なんかよくわからない勧誘もされたりとかしたんですけども、なんでそういうことやってるのかと、お墓巡りなんでやってんのみたいなことがありまして、看護屋さんなのにということで、いろいろと書かさせていただいてですね、もうそれが原稿になったっていうのは、大手院というところを発行しています、サルというものなんですけど、これはホームページで検索者はまた出てくると思いますので、よろしければまたご覧ください。で、まあ、七日巡りずっとやっていてですね、これ、なかなかこう定着しないんですね。街中に見えないものをたどっていくというのは難しい。それをどうすれば見えるができるかということで、マップ作りするということが一番分かりやすいだろうと、かつてあったものをですね、こういう形で、まあ、イラストはありきなんですけども、ここに文字がありましたよというのを、まあ、視覚化して、見える化して、でこれを作ってですね、まあ、世間に公表すれば、かつてこういうお墓があったんだと、で、そんな物語があったんだと、で自主的に、巡ってくれる方が出てくるだろうと。それを制作を、ね、今進めているんですけど、現在進行形でして、3マップかな、あ4マップほどはまだ、4マップはできたんですけども、あと残り3マップほどができてないと、ちょっといろいろとドタバタしておりまして、
残念なんですけど、これはあの梅田界隈ですね、真珠の、それだけ真珠の舞台になったところだとか、まあ、そういうのをこう視覚化して、分かるようにしていくんですけども、まあ、これを幕を出して、世間に公表させていただいて、で今なら墓巡りというのは僕一人がやってるんですね、なんですけども、いろんな方から知っていただいて、この幕片手に、自由に自主的に動いて、奈良墓巡りっていうのは新しい芸と昔の祭りやけどもというので、やっている方が出てきてくれればなというふうに思っております。これは中崎町界隈ですね、今はまあいろいろアートプロジェクトとかね、いろいろやってて面白いところなんですけども、まあ、かつてそこにもいろいろと物語があって、お墓があって、まあ、芝居を見る方とかですね、そういうのもそういう遊郭だとかですね、そういうのもお墓の近くによく集められてましたんで、そんな物語を、まあ、一目瞭然で分かるというような形で、やっております。イラストは、まあ、大阪のイラストレーターの方と一緒にやっているんですけども、まあまあ今後もいろいろと頑張っていきたいなと思っています。現在進行形ですけども、すいません、またよろしくお願いします。ありがとうございます。